はい、タケオでございます。始まりましたタケオ考えチャンネル。本日はですね、日本代表サッカーワールドカップでも大活躍されました、皆さんご存知ですね、岡野様です。どうも、野人岡野さんです。野人です。はい、来ていただきました、ありがとうございます。ありがとうございます。簡単に、紹介の方をさせていただきます。今ですね、J3 のダイナーレ鳥取の方で、はい、代表兼 GM を、されてます、はい、僕は1996年生まれなんですけども、はいはい、しっかり持ってます。1996年生まれってことは、はい、僕はその V ゴールって入れたのが25年前なので、はいはい、1歳ですね。じゃあね、そうですね、あの時もうテレビですね、岡田監督がわーって言ったやつを僕は幼いながら多分見ておりました。1歳で1歳じゃ見れないでしょすいません、そうですね、はい、早速なんですけども、はい、質問の方をちょっと、させていただきたい、はい、給料はいつからいつまで出るのかとか、うん、そういうのをちょっと知りたいんですけど、はい、どんな感じですか。で、給料はもう大体1年契約で、はい、複数年とかないんですか、 J リーグ。いや、複数年は、まあ、もちろんそういう選手もいて、はいはい、それはまあ残したい選手はもう長く見通して、うん、5年契約したり、はいはい、1年、まあ、はい、2年契約したり、うん、でもその選手によって全然契約方法が違って、うん、やっぱ自信ある選手は他から誘いが来るかもしれないから、みんな1年勝負、まあ、そういう選手によっても本当にいろんな条件も違うし、オプションもついて点取ったらいくらとか、あ、ゼロに抑えたらいくらとか、うん、本当に選手によってみんな契約方法が違うんですけど、はいはいはい、野球はどうなんですか。野球は野球 でもそのインセンティブというかヒット打ったとか、はいはい、そういうのがやっぱりいい選手、レギュラーの選手についてますね。あれ、支度金で出ました。あ、はい、ありましたね。どんぐらいなんですか。僕はドラフト6位だったので、3000万円ですけど、すげえ高い企画で野球は。僕らの家はまだ J リーグ元年っていうか、俺 J リーグ2年目に入ってます。はいはいはい、フラーレッツ、はい、それでもまあいい方だと1300万だったぐらいかな、はい、大卒です。大卒で、まあ、すごいですね野球ね。野球はそういう契約金は高いですよね。だからサッカー協会って、はい、今ビルが建ってるんですよ、はい、お茶の水の、はい、昔この渋谷のところにプレハブがあって、はい、それがサッカー協会。プレハブがですか。それぐらいお金なくて、はあ、J リーグの試合出てるからお金もらえたんで。あ、日本代表行くんですか。日本代表は無料でやってた。お金ない、だから名誉でやってくれた、はあはあ、とにかく日の丸つけてるのは名誉だから、はい、のでやってたし、うん、で、俺らがワールドカップ出て、で、日韓が、はい、それですごく多分サッカー協会が潤って、はいはいはい、で今ビルになったっていうぐらいだ。俺は本当一番何でも初めてだったから、はい、で僕らが出て初めてそのガチンコで海外のチームってやるのは初めてだった、はい、日本代表が、うん、大体親善試合ってよくやるじゃないですか、はいはいはい、あれってでも向こうは調整というかどっちかというと相手してやるよみたいな、はい、ワールドカップは向こうも絶対負けれないわけですよ、うん、でアルゼンチンもここにやったんですよ、はい、アルゼンチンなんてもう何百年の歴史があって、うん、で日本なんかも4年ですよ歴史、はいはい、そこに負けたら大変なんだ。いや、そうですね。それこそ帰れないんですよ、アルゼンチンに。だから絶対負けれないし、うん、っていうところで、あの本当にガチンコでやっぱ試合するっていうのもあれが初めて、うん、まあ勝てなかったけど、まあ 1-0 だったけど、すごい差を感じた、うん、まあ、何かあったらこういうぶつかるフィジカルコンタクトが強いんで、あ、どうやって自分らが身につけられるのかって言ったら海外に行くしかないって、みんな海外に、そこから、あの中田秀はペルージェ行ったり、はい、まあ俺もアヤックス行ったりとか、はい、フィジカルを身につけないといけないねっていうふうに、それが海外行って、今はそれにつながって、あの時やっぱ海外でやってる選手が増えたっていうので、あれからがやっぱ始まりで、始まりが、やっぱ初めて世界を知ったっていう、はい、で若い最近の子たちがそういうのが多分知らない子が絶対多いと思うんで、はいはいはい、いや、絶対今見てもらってる方は、あ、なるほどという人が多いと思うんですね。いや、僕でも野球やってて、サッカー選手の方が、まあ、かっこいい人もなんか多いし、なんかおしゃれというか、野球って泥臭い感じなんですけど、サッカーはもうなんか綺麗というか、まあ、やってることはあれなんですけど、サッカー選手の方がモテたり絶対するんじゃないかなってずっと現役やってる時も思ってたんですけど、はい、お母さん現役でどうしたの。なんか野球部ってやっぱこうみんな坊主で、はい、おはようございます、はい、もうすごいなんですよ軍隊じゃないかな、そうですね、完全にこう完璧に、はいはい、サッカーみんなチャラチャラしてた、はい、チャラすんじゃないですか。
どうもみたいな。まあでも俺らが昔の野球選手のイメージは本当にこういうそれだったかっていう。なんで必ず持ってんだろう。で見て野球は銀座。銀座はい。でしょ。はい。マネージャー。はい。クラブクラブ。はい。クラブ。サッカーはどっちかというと六本木とか西麻布とか。はい。なんかそっちで遊ぶ。うん。まあ本拠地じゃなくて遠征。はいはい。まあそういう時のまあ女性関係とかっていうのは、うん、どうでした。なんか地方をそれぞれみたいなあるじゃないですか、いろいろ。はい。そういうのって結構面白くて、はい、例えばじゃあ名古屋で僕らが試合終わりました、はい、もう泊まると紅白の日が一番楽しくて、はい、そういう時って結構相手のチームの選手が、はい、いや俺がちゃんと呼んでるんで、狙いに行きましょう。逆に今度東京が俺ら浦和だったんで、うん、関東で泊まる時は、はい、じゃあ俺らがあれするから飲み込みに行って他、はい、の選手をおもてなししたりとかっていうのが相手チームどうですか、はい、お互い様なんです。はあはあ。サッカーはもう高校が伸びるの多いから、でなんかモデルさんが好きな人みたいな、サッカーってなんか仲いいやつがキャンキャンの人と付き合ってて、はい、で俺はキャンキャン借りに行って、はい、そうあいつここだったらさ俺らもそこ貸してよっつって、はい、でこの子とこの子とこの子呼んで、あいつでこれで高校生がありましたし、そんだけでもその人気、まあ、もうそれは V ゴールって決められて、うん、だなんか。週刊誌とか終われなかったんですか。じゃあ俺一緒に行った選手遊びに行ったら、はい、そいつだけフライって出てて、一緒におられたのにですか。いたの俺だけカットされてて俺なんか、ま、何にも変装もしてなくて、はい、とかまた来ますなって言ってそいつはなんかマスクしてそのコロナの時代でもないなサングラスして帽子かぶってるやつが取られて横におったんですよ、ね、横にカットされて聞いてたで怒って俺が怒ったんですか。フライデー なんで怒るんですか。だから出してください。出してください。一売りになった証拠じゃないですか。フライデーなるほどですね、なるほどですね。あ、そういう思考になってすごいすごいですね。そういうことですか。気にしてもらってると思います。そうですね、うん、いやでも岡野さんは一回出て出したと、いやいやちょっとお聞きしたんですけど、どういう感じの選手がそのサッカー選手でモテてました、うん、もちろんイケメンの選手はもちろんそれは話題にもなるし、かわいそうですね。まあ、イケメンっていうよりもなんかやっぱりこう雰囲気だったり、はい、身だしなみでいいとかね、はいはいはい、服装だったり、はい、まあなんかそういうバランスというか、うん、清潔感がある、清潔感、はいはいはい、やっぱり選手がすごいモテて、うん、見た目でいうとやっぱりヒゲとか、はい、人はこう第一印象ってすごく大事で、うん、やっぱ初めましてっていうか、はい、例えばお会いした時に、はい、この人と仕事したいなって、はいはい、この人だったらなんか信頼できるなってなって、うん、モテるとかモテないとかそういう話だけじゃなくて、やっぱりこう僕らってビジネスマンとか僕なんか営業がほとんどなんで、はい、いろんな社長さんとお会いする機会とか、はい、だからもう見た目は本当にそのめちゃくちゃ大事だと思います、うん、ビジネス、うん、特になんかすっげえ誰だってしない格好で来たね、格好でもしかお願いしますって言っても、はい、こいつとかちょっと仕事したくないなみたいになってしまって、ね、はいはい、毎日そったりするのって結構めんどくさいですけど、そうですよ。それでもやっぱり、まあ、人にね、どう見られてるかもわからないですし、うん、しっかりこう僕もこれから意識してちょっと生活を、はい、していこうと思います。そうですね。だからもう脱毛しちゃえばいいんじゃないですか。ヒゲの脱毛も僕今後ちょっと考えてるんですよ。その話聞いてるんですか。聞いてるってどうですか。聞いてたんです。僕が脱毛したいって。はい。だから僕実はね、脱毛サロン、はい、予約しておきました。僕が行っていいですか。もちろんです。そこはね本当に、まあ、有名な方、有名人も行くけど、はい、J リーガーもかなり行ってて、はいはい、本当にいいサロンなんで。え、岡野さんが予約してくれたんですか。もう予約しましょう。最高っす。岡野さんに、ヒゲの脱毛予約してもらいました、はい、いきなりもうぜひね、はい、行ってもらって、はい、第二の人生、まあ、今 YouTube も頑張ってますけど、はいはい、ビジネスマンになられるということなんで、はい、それ行って、はい、頑張っていただきたいと思います。いや、ありがとうございます。岡野さん、今日は、ね、はい、お忙しい中本当に時間作っていただいて、いやいや、もうわざわざこの滝の川チャンネルのために足を運んでいただいてありがとうございます。いや、ご調査ありがとうございます。脱毛の方も、予約をしていただいておりますので、はい、これから行きたいと思います、はい、ぜひ行ってきてください。はい、はい、ありがとうございます。今日は一日ありがとうございました。ありがとうございました。では行ってきます。いってらっしゃい、はい。は
い、到着いたしました。ヒアジン岡野さんに、先ほどですね、ご紹介いただきまして、メンズ脱毛に、やってまいりました。はい、ご覧ください。メンズクリアさんですね。ヒアジンさんがメンズクリア知ってるかと思うよ。知らなかったですけど、はい、じゃ早速、いきます。はい、いきます。今後とかしなくていいですね。こんにちは。こんにちは。こんにちは。滝野と申します。お待ちしておりました。すみません、ヒアジン岡野さんにご紹介いただきまして、はい、今日は、はい、来ました。ありがとうございます。 CM ね、めちゃめちゃ見る方ですよね。そうですね、僕めちゃめちゃ見るんですよ、 YouTube、はい、その YouTube で自分でやってるんですけどね、はい、めちゃめちゃ見るんですけど、広告でしか見たことなかったんですけど、はい、今日はヒゲの脱毛の方ちょっとお願いするということで、はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。はいはい、今移動しましてカウンセリングの方を始めさせていただきたいと思います。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。早速なんですけど、はい、今回脱毛しようと思ったきっかけって何だったんですか？最近流行ってるじゃないですか、まず。流行ってます。で、まあ、もともと僕毛は濃いタイプじゃないんですけど、毎日剃ったりとかするのが、まあ、やっぱりめんどくさいですね。めんどくさい。確かに毎朝剃ると大体まあ濃い人でも5分とか10分かかるじゃないですか。生涯で換算すると2500時間って言われてるんですね。ヒゲをする時間がですか？はい。ええー。分からないですよね。はい、多分2500時間あったらかなり動画撮れると思う。そうですね。ちなみに剃るとしたらどういった感じで処理されるんですか？いや、もうあの普通の T 字の薬局で売ってるやつ。はいはいはい。で、もうただやるだけなんですけど、いつも。カミソリはお肌を傷つけやすいので、できるだけ控えてあげた方がいいと思います。あ、そうなんですか。皮膚ってもうサランラップぐらい薄いって言われてるので、はあはあ、肌荒れの原因とか、まあ、今の時期だと乾燥するので、はい、お肌は大ダメージです。じゃあ僕は大ダメージ食らったってことですか？なるほどなるほど。朝貴重な時間でヒゲ剃るってなると、はい、まあ、時間無駄になってしまうので、ビジネスマンの方とか、はい、それこそスポーツ選手とか、はい、多く通っていただいてます。しかも女性からしてもなんかあれですよね、ヒゲとかスッキリしてた方が印象どうですか？あの最近よく聞くのは、はい、マスク取った時のギャップが気になるっていう女性多いですね。あ、マスク取ったら実は青ひげがすごかったとか、はいはいはい、ちょっとショックみたいな。あ、ショックですね。なるほどなるほど。はい、はい、じゃあ早速施術室の方にご案内いたします。はい、はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。ツルツルになって帰るよ今日は。右の歯を照射していきます。で、まあ、3、2、1。はい、お痛みいかがですか？あ、全然痛くないです。本当ですか？ありがとうございます。めちゃくちゃビビりましたけど今。、はい、いかがですか？これでできてるんですか？今、はい、照射しております。僕あの膝をやった時に、はい、めっちゃ痛かったんですよ。めちゃくちゃビビってきたんですけど今日も、はい、全然痛くないんで、なんでなんですかこれは、はい、痛くないって。メンズクリアの今使用しているマシンが男性の毛に特化した最新のマシン使ってまして、はい、で効果もしっかり実感できるんですけど、照射面マイナス4度まで冷えるので熱を相殺して痛みが少なくなっております。なんか若干なんかこう感じはしますけど、はい、全然痛くはないですもんね。全然そうですね、メンズクリアで痛いって言ってやめられた方は私まだ聞いたことない。はいはいはい。もう終わりですか？はい、もう終わりでございます。10分ぐらいじゃなかったですか？10分ぐらいですね。ですよね、10分、はい、これでもう効果を感じられるんですかね？はい、あのだいたい効果を感じてくるのが1週間から2週間頃、はいはい、経ったらポロポロとヒゲが抜けてくるので、はい、楽しみにしていてください。これでこの時間でめちゃめちゃいいですね。ありがとうございます。痛くもなかったし、これ最高っすよ皆さん。今回なんとですね、この動画を見てくださった方にメンズクリアと岡野さんの方が特別な、プレゼントをご用意してくれております。この動画の概要欄にある URL から、ヒゲ脱毛トライアルを予約していただければ各店舗先着30名様限定でヒゲ含む顔周り、全6種の脱毛が通常25,200円のところなんと 96% オフで初回980円で、受けられます。満足いかなければ、返金保証付きで勧誘もなく追加料金もございません。しかも今なら、Amazon ギフト券3万円分ももらえます。
はい、動画にある QR コードからも予約が可能なので、気になる方はぜひ見てみてください。今日初めて、来てみたんですけども、麺作り屋さんの方に、もう全然痛くないですし、もう施術始まってもう10分たたんぐらいで、まあ、僕のひげ薄かったんですけど、終わって、めっちゃ気に入ったんで、これからもちょっとまだ VIO とかね、最近流行ってるじゃないですか、通って、施術をしてもらいたいと思います。なので概要欄のリンクから皆さんも麺作り屋にぜひ行ってみてください。ありがとうございました。